の動画はどんな動画なのか、一言で言うとですね、隣の梅ちゃんというのは自称普通の心理師なんですけども、自称普通の心理師の方が自分でミッションを見つける、自分でミッションを見つけている、で自分で世界を変えるための一歩を踏み出されている方なんです。そのことを通してですね、自分の人生に与えられた使命、自分の人生のミッションは誰にでも見つけることができる。普通の人間だと思っているあなたにも見つけることができる。で、それにまっしぐらに邁進することで、あなたにも世界を変えることができる。世界を変えるための一歩を踏み出すのはあなたにもできる。この世界を変えるための一歩を踏み出すのはあなただ。あなたに降りてきたものを信じれば、自分の中に降りてきたものを信じれば、自分の使命も見つけられるし、世界を変えるための一歩を着実に踏み出すこともできる。 Yes, you can. Yes, we can. このことをあなたに伝えることができる、そういう結論に至る動画なので、ちょっと長いんですけども、ぜひ最後まで見てね。こんにちは、梅本です。死にたい気持ちを語る会というオンラインのグループを主催しております。今日は諸富先生と死にたい気持ちについてですね、お話ししていこうと思っております。最初に諸富先生のことは皆さんご存知かと思いますので、私の方から自己紹介をさせていただければと思います。私はオンラインのカウンセリングのトラウマセラピーインスティテュートこだまというところでカウンセラーをしております臨床心理士の梅本郁恵と言います。そのオンラインのカウンセリングとともに月に1回死にたい気持ちというのを語れる場所というところでグループをやっております。よろしくお願いいたします。ここで諸富先生、自己紹介をお願いしてもよろしいでしょうか。はい、こんにちは、諸富義彦です。私は明治大学の教授をしていてカウンセラーをしています。専門はですね、自己成長の心理学、ロジャースなどの人間性心理学、そしてトランスパーソナル心理学を専門として自己探求の心理学、実存的な自己探求の心理学を専門としています。あと学校現場にも結構深く関わってきましたね。日本トランスパーソナル学会の会長をやったり、気づきと学びの心理学研究会アウェネスというところの代表をしております。私が諸富先生にお会いしたのがそのアウェアネスで2017年ですね、アウェアネスの研究会に参加して、それからずっとしばらく経って参加させていただいているんですけども、今回死にたい気持ちを語る会っていうのをちょっと私の中でやりたいなっていう思いが出た時に諸富先生に相談をして、いいんじゃないかと言っていただいたかなと思い、それを始める時にですね、1年経ったら諸富先生と一緒にこうやって動画を撮れたらいいなって頭の中で一人思っていてたんですけども、ちょっと思っているよりもなんですかね、早く展開が進んで、今回ちょっと先生にお願いをして一緒にお話しできればと思ってます。でこうやって動画を撮ろうと思った理由なんですけども、アウェアネスの研究会に初めて参加した時に、諸富先生が誰よりも一番前でセラピストの先生がこんなに心を開いて自分のことをなんですかね、探求しているというか、自分のことにこんなに向き合っていていいんだなっていうのにすごく驚いたのと、そういう先生の姿を見ていると、なんか参加してる私もなんか安心して自分の心に向き合えるなって思ったので、そういうセラピストとしての在り方といいましょうか、なんかそういうやり方でやっていきたいなと。特に死にたい気持ちを語る会はカウンセリングをするわけでも精神療法をするという場所でもなくて、皆さんが集まってきて本当に語りたいことを安心して語れる場所にしたいという思いでやっていたので、そういう先生の在り方を真似していると
いうところがあります。とはいえグループの中で私がその自分の死にたい気持ちを語ってしまうと皆さんの話す時間がどんどん短くなってしまうので、なんか別にこういう動画でちょっと自分の持っていることもお話しした上で、参加したい方が参加を検討していただけるといいのではないかなという思いで始めました。先生の参加された意図とか。まず最初に何曜日の何時頃やってるとか、そういう具体的なことをお話しだった方が参加しやすいと思うんですけど。はい、すみません、ありがとうございます。毎月、最終週の月曜日ですねと、22時からZoom で行っています。参加のそのホームページの探し方ですけども、トラウマセラピーインスティテュートこだまで探すと出てくると思うんですが、ちょっと検索しにくいかなと思いますが、はい、そちらの方を探していただければと思います。参加費は参加費はすいません、1000円です。1000円で60分間お話をするという感じですね。ありがとうございます。それで私この前ね、ある本を書いていて、なるほど、自分でもね、そうかと思ったんですけど、つまるところね、私はカウンセリングというのは、全てがそうじゃないですよ。全てがそうではないんだけど、究極のところというと、基本はね、全てのカウンセリングは究極のところです。究極のところだけ言うと、セルフヘルプ的な関係なんだろうと思うんです。セルフヘルプグループ、つまりカウンセラーもね、基本当事者であると。つまり人間生きているだけでですね、苦しみの連続ですね。なんとかかんとか私だって生きている。人間というのは、医者であれ、心理療法家であれ、全ての人がなんとかかんとか生きている、生きしのいでいる。その同じ生きしのいでいるたったほんと数十年という短い人生をなんとか一生懸命生きている。そういう、全ての方は同時人間としてね、同じ苦しみを書いていて、本当この短い人生を何とかかんと生きているという意味では同志だし、全員が当事者だろうと思うんですね。私はもちろん当事者であると。でそういった、少し専門的な学習をしたカウンセラーとかセラピストと呼ばれている人がですね、でその知見を生かして同じように悩み苦しんでいる人の力になると。けども基本は当事者でありセルフヘルプであるというのが、私はカウンセリングというのは究極のところそうでしかありえないのではないかと思ってるんですね。なのでこの死にたい気持ちを語る会というのも、やっぱり死にたい気持ち語れたらいいですよね。死にたい気持ちを語れないがゆえにずっと一人で悩み苦しみを抱えてどうしようもなくなって、行動化というか実際に行動に移してしまう。その前にですね、言葉にしたりお互いに聞き合うだけでなんとかその死にたい気持ちを自分の内面で保持することができるのであればですね、やっぱりそれはとても意味あることだろうと思って、あと梅ちゃんはですね、梅ちゃんと呼んでるんですが、梅ちゃんはなんていうか、もう心理師として自分のミッションにまっしぐらね、時々小学校5年生の男の子がですね、虫取り網をこう振り回しながら虫取るぞともうね駆け回っているような姿と梅ちゃんが被るわけなんですが、もう自分のミッションにまっしぐら進んでいる姿に共感をしてですね、今日もお話をさせていただきたいなと思いました。ありがとうございます。はい。早速ですが、死にたい気持ちってそうですね。その死にたい気持ちを語る会をなぜしようと思ったのかっていうのをちょっとだけ話せたらと思うんですけど、去年の9月ぐらいだったと思うんですが、コロナの中でこれから自殺者が、2022年度は4万人になるとかって予測を見たりですとか、やっぱり有名な方が亡くなったっていうニュース、続けて亡くなったっていうニュースを見たときに、
なんかこう私心理師なんですけど、それまであまりこう自分の問題と考えていなかったというか、自分のクライアントさんと直接会う利用者の方が自殺の危険性がないかとかっていうのは考えていましたけど、社会に対してとか世の中のその問題として自分が取り組むべきことだっていう意識が全くなかったなっていうのに、なんかその時すごく自分で驚いて、とともにこう私たちは心理師という仕事をしていて、このコロナの状況ですとか、こうやって有名な方が亡くなってすごくショックを受ける人がいるっていうのも十分知っていたはずなのに、なんか特別な何もしないままで本当にいいのかなっていうのをすごく感じて、でもまあそんなの私がしなくてももっと世の中の偉い先生たちがされているしとか、そういうことを何ですかね、専門にしている人もたくさんいるのに、私がする必要があるのかっていうのはすごく葛藤したのはしたんですね。でもなんかこうとても自分の仕事のような気がすると思って、じゃあ何をするんだろうっていうのもすごく悩んで、で本木先生にこうとても自分の仕事だと思うんだけども、なんかどうしていいかわからないみたいなことを話をして、で先生がなんかこうその思うところをちょっとホームページとか何かノートとか書いてみたらどうかと、ネットで書いてみたらどうかって言われても全然書けなくて、なんか嘘つきだったのかなって、自分がしなきゃいけないと思ったのは嘘だったのかなって思いつつ、ほんと半年ぐらいずっと思っているんだけど何していいかわからないみたいな時期があって、フランクルの先生の研修の時、フランクルの研修を読んでた時に、フランクルが、25歳の時に無料の相談所を作って自殺予防の仕事をしたっていうのを読んだ時に、何て言うんですかね、なんか読んで、フランクルはやっぱ天才だなと思って、フランクルはやっぱ25歳って若いからって自分で思ったんですよね。それがすごくなんか自分でバカらしくなってしまって、じゃあフランクルが50歳だったら私はフランクルはやっぱり天才で自分よりずっと年上で大人だからって多分思ってやらなかったんだと思うんですよね。なんかそんな言い訳ばかりしていていいのかと自分でなんかこうすごく変な感じがして、もうそういうこう言い訳ばかりしている間になんていうんでしょうか、死にたい気持ちを語る会とかっていうことをやってしまうと何か悪いことが起きるかもしれない。やらない理由はやっぱりいっぱい頭に浮かびますし、私がしなくていい理由もたくさん浮かぶけれども、何もしないままに来年2022年に4万人亡くなってるっていうのをただニュースをぼーっと見る自分が許せるのかと思ったら、やっぱりそれとても許せないなと思って、フランクルの真似をして、フランクルの真似をしたんですね。そんな天才ではないしとかいろいろ思いましたけども、なんかこう小さく自分のすぐ周り、職場とかで半径3メートルぐらいかなと思うんですけど、20メートルぐらいだったら広げてもそんな問題ないんじゃないかなと思って、オンラインだったら私はよくカウンセリングもやっているし、オンラインだったらできるかもしれないで、月に1回だったら何十年も続けていけるかもしれないと思って始めたというところです。今ね、フランクルの話が出ましたけどね、フランクルって人はもう自分に正直な方というか、もう絶対必要だと思ったら突っ走るところがある方で、その自殺予防は収容所の中でもやってたんですよね。収容所の中でも自殺予防を目的とした講演活動をね、フランクルはやっていた。そして精神の抵抗力、拮抗力に火をつけるような、そういったお話をしていたんですね。で、今おっしゃったように、ちょっとね、フランクルが青少年の自殺予防の相談所を作った頃っていうのを、ちょっとやっぱ今と似てるんですよね。経済的に不況に襲われて仕事を失った若者たちの間で自殺が増えたんです。仕事の失職度ですね、自殺の問題が直結しているということで言うならば、この今の時代と確かに通じるのがあって、いや、
今こそフランクルが必要だと、私がフランクルになると思ってやれたというのは、それはとても素直な思いなんだろうなというふうに思いますね。ありがとうございます。じゃあ、そんな思いで始めているんですけど、やっぱり私の中でもそのなんか死にたい気持ちっていうのをすごく遠いところに見ていたんだけれども、急に目の前に来て、すごく自分の中にもあった苦しさみたいなところとつながるなっていう思いがあって、少し私の死にたいというか死にたかった気持ちの話をしたいんですけども、その死のうとしたとか死にたかったというよりも、なんか自分を殺してしまいたいみたいな、消してしまいたい、潰してしまいたいみたいな気持ちがずっと、思春期以降でしょうか、高校生ぐらいからずっと長くあって、多分外では普通に暮らしていて、そうですね、多分同級生とかから見ても普通に暮らしている人だったと思うんですけど、なんか自分の中の半分がずっと死んでいるみたいな感じがあって、例えば心理学を学んで結構人生は良くなったと思っているんです。ほどほどに生きればいいやと思ってましたし、なんかやっぱりクライアントさんがいるのでとても死ねはしないというのは自分で分かってはいるんですけども、なんかでもいつまでたっても自分の人生を生きている感じがしなくて、ある時なんですけど、結構心理学をやっぱ学んでいて、自分の人生がすごく良くなったと思っていたのに、全然良くなってない、同じパターンの繰り返しの中、結局同じ穴の中に落ちてしまっているみたいなことがあって、これだけ一生懸命やって心理学も学んだし、いろいろスーパービジョンを受けたりして人生を良くしようとしていても、それでもこうやって同じ穴に落ちてしまうのかと思ったら、結局一生私はこのパターンから抜けられないんだろうなって思って、もうなんか何も打つ手がないような絶望感みたいなものを感じて、でもなんかその時にそうですね、こんなじゃあ心理学意味があるのかと、カウンセリングなんか学んで意味があるのかと、自分はカウンセラーなのにこんなに自分の人生をよくできないのにカウンセラーである意味があるのかとかすごく思ったんですけど、なんかいつもだったら多分それで落ち込んでっていうことになったんだと思うんですが、なんかその時ちょっと変な感じの話なんですけど、なんか瀬戸内海にすごい渦潮があると思うんですが、なんかその渦潮の中に自分がぐるぐる入ってるような、なんかちょっと不思議な体験があって、でその渦潮の中で自分がぐるぐる回っていく感覚の中でしばらくしたら静かになって、なんていうか私はちょっとトラウマのようなことが過去にあって、で結局いつまでたってもその犠牲者としての生き方みたいなのをどうしても繰り返してしまう、繰り返さないでおこうと思っているのにまた繰り返しているっていうのに気づいて、その時に犠牲者として生きるのはやめようと思ったんですよね。私の人生に起きたいけないことというか悪いことは私のせいではないとやっぱり今でも思っていますけども、でも、それは私の責任じゃないと。でもじゃあその後の今日どう生きるかとか、私の目の前に何か起きることをどう反応するかとか、やっぱそれは全部自分の責任じゃないかと。でだからそう思ったら急にすごく厳しい考え方だなと思うんですよ。傷ついた人はいくらでも人に甘えていいよ、甘えていいというか頑張らなくてもいいよって言いたい気持ちもあるんだけども、そのトラウマの生き方はなんか全部自分に責任があると思ったら、それは全部自分が選んで生きるということなのかなと思って、なんかそれからでもじゃあこれからも絶対人のせいに何もせずに生きていこうと、で自分で自分の行動を選んでいこうとその日思って、でまたなんかあれですけどちょっと変な話かもしれませんが、でそのまま眠って朝5時に明日起きて走ろうと思ってその日寝たんですね。でそしたら翌朝なんか4時55分朝目が覚めて、これでスマホのアラームを見ようとしたらスマホがその時光って、スマホが目覚まし時を知らせる前に私が目を覚まして、でなんかその時に本
当に自分がこうもう誰かのせいにせずに自分で選んで生きていくって決めたのは本当なんだなと思って、だからそれにすごくこう感動してでしている間にこう、本当にこう自分が自分になったっていうなんか感覚があって、こんなに簡単になんていうんですか、職業を変えたわけでもないし、収入が上がったわけでもないし、家が変わったとかなんかこう技能が上がったとかでもなくても、ただこう本当に自分が自分であるっていうだけでこんなに幸せな気持ちになれて、なれるんだなっていうのをちょっと体験したことがあって、でなんかその時にこういうことを起こせるカウンセラーになろうと。説明これで分かりますかね。ちょっと厳しいよね。でなんか自分の人生に何が起きるかは全然選べないとは思うんですけど、自分の前に起きたことにどう反応するかは自分でずっと選んでいけるんだなって思って、なんかこうすごい目覚めみたいな体験をしたなと。でその時になんかこうカウンセリングで誰でもいつからでもこう自分の人生を本当に選んで生きていけるっていうようなことをカウンセリングでやっていこう、で自分自身もそれを何でもこう自分の人生の中で証明していこうって思ったんですけど、でもそのやり方がわからないなと思ってアウェーネスに行ったというのが経緯なんですけど、なんかそれからあまりこう死にたいとは思わなくなって、むしろその自分でやろうと思ったその誰でも自分の本当の人生を取り戻せるみたいなことをどうやったらやれるのかになんていうか取りつかれたというか、それをなんかこう実現するにはどうすればいいんだろうっていうことだけがこういつも頭にあるみたいになったので、なんかそれからあまりも死にたいとか何とも思わなくなったなという話です。すいません、なんかちょっと分かりにくいかもしれないけど、一旦ここで松井先生にマイクを貸していいですか。まあね、クライアントさんもそんなにうまく語れるわけじゃないですからね。クライアントさんにもっとうまく死にたい気持ちを語りないなんてことは言えないから、ね、そんなにうまく語らなくてもいいように思いますけどね。で、私の経験をね、お話しすると、今私はですね、生きる気満々です。生きる気満々でございます。で、今58歳なんですけど、できれば88まで生きていきたいと。88末広がりまでは生きていきたいと。でもう健康にも気をつけてですね、もうダイエットもして、キックボクシングのジムにも通って、トレーニングを積んだりしてですね、できれば88まで行きたいと、元気で88まで行きたいと。でダイエットも去年20キロしてですね、それでキックボクシングのジムにも通い、生きる気満々で、そのためにもほっといたら僕ラーメン毎日食べちゃうからラーメン好きなんで、ラーメンは週に1回と、この際で生きる気満々でございますけれどもですね、本当に死にたかった時期というのがあるし、やばかったですね。今中学校3年生の春から大学3年の秋までの7年間、この7年間は今から思い出してもですね、よく生きてたなと、あれは本当に生きてたと言えるのかなと。当時僕はね、ゾンビってあだ名なんですよ。でぴったり、もう本当にまさに生きる屍。今考えてもあれは生きているか死んでいるのかわからない、生きていると言えるのであろうかという状態で、何とかかんとか肉体だけは生きてきたと。なんでそうなったのかというとですね、きっかけは太宰治を中学校3年生の時に読んだことなんですけど、直角ですね。ある直角にパンととらわれて、ある光が降りてきて、ある光にとらわれたんですね。お前はこれをしようと、お前を殺す、これをすることが生まれてきた使命だと。これをするまでは死んではいけないし、決して生きてもいけないと。これをやるまでは生きてもいけないし、死んでもいけないというバンとミッションが降りてきたんですね。それは何かというと、
もう当時僕は、いわゆる田舎の優等生でね、たくさん勉強して成績も良かったんですけども、僕の方としてはね、自分のことしか考えてないんですよ。安定した生活を手に入れたい、まあまあいい職業に就きたい、お金も儲けたい、有名になんかなれたり、中学校3年生なんかそんなことしか考えないんですわね。で、当時から僕はプロレスファンでキャンディーズの親衛隊もやってたんですけども、そういう子供らしいところもありながら、自分の醜さをありありと見せつけられて、エゴイズム満々だと、エゴでしかないと、人間なんで醜いんだと、で自分だけじゃなくてみんなそうじゃないかと、人間っていうのは本当に醜い動物だと、しかも他の動物は自分を変えようがないんだけど、人間は理性を持ってるから自分を変えることができるはずだと。なのに根本から変えることは誰も本気でやってないと。なんて醜い生き物の集合体なんだと。ものすごい生命への嫌悪感、人間への嫌悪感、人類への嫌悪感みたいなものに自分自身ももちろん含めてですね、取りつかれて、一回人間人類は一旦灰になって真っ白になって根本から生まれ変わらなくてはいけないと。しかも外側だけ変えてはダメなんで、僕は心の秩序と呼んでいましたが、人間の一人一人の心の秩序を根本からひっくり返すような、一人一人の心の秩序を根本からひっくり返すようなコンバージョン、展開ですね。もう180度人間の心の秩序を180度ひっくり返すということをして生まれ変わって人類が根本から生まれ変わる。そうしないと人類は存続してはならないと思ってたんです。でそれを自分が成し遂げるべきだという直角ミッションに襲われてですね、ものすごくどんどん自分が追い込まれていったんですね。けれどもたった一人でそんなこと友達なんか話せない、そんな何か見えない世界から送り込まれてきたスパイというか工作者って言いますか、本当に自分が思っていることを口にしまったらいっぺんにこの世界から抹殺されてしまうと。本当にビキビキおどおどビキビキおどおどしながら自分が本当に考えていることが知られてしまったら僕は抹殺されてしまうと、とても本当のことが言えないと思いながら中3の時、高校3年間、大学3年生までですね、ビクビクおどおどしながら本当に思っていることを知られているのはまずいと思いながら爆弾を抱えたままですね生きてきていたですね。で人類を根本から変革するというそういうミッション、今でも持ってますよ。今でも僕は心理学で世界を変える、内面的秩序から根本から変えていく、心理学で世界を変えるのが自分の使命だと思っています。今でもそう思ってます。けれども当時はですね、本当にどうしていいか分かんないし、ただもう哲学と心理学を学んでそれを武器にして根本から変えていくんだと、俺一人でやらなきゃいけないんだと思っていてですね、けどどうしていいか分かんないということで、もうどんどん精神的に追い込まれていって毎日圧迫されそうな、もう生きてるか死んでるか分かんないような、答えが見つからないわけでどうしていいか分かんない。で答えが見つかるまでは自分の人生の時間を止めておかなくてはいけない、停止させておかなくてはいけないと。もう試験勉強もしてはいけないと、試験も解いてはいけないと。試験の時間だったら僕は答案用紙ひっくり返してですね、人間はどう生きるべきかって小論文書き始めてましたから、そういう高校生で、そうやってどんどん追い込まれていってですね、もう生きてるか死んでるか分かんないような日々、季節の変化なんか感じてはいけないんです。春になったことも感じてはいけない、秋になったことも感じてはいけない。なぜならば生きていてはいけないから、生きることを自分に禁じていて、生命の接触をしながら外界との接触で生きていくことも自分に禁じていたんです。だからめちゃめちゃ体が重たかったですね。結果ものすごい便秘になりましてですね、月に一遍しか便通がなかったと。ものすごく体が重たくて、日々街を歩いている時になんかよくこれ若者がね言うんですけど、街を歩いている時に
なんか上からでっかいものが落ちてきて突然殺されないかなと、もう殺される、もう自分で自殺するって明確なね、だって死んではいけないんですから、ミッションがあるから、大きな使命を書いているから死ぬことも許されないけれども、そこから解放して生きることも許されない、死ぬことも許されないし生きることも許されないまま7年間生きてきて、でも自分で死ぬことは許されないけど、上からビルの上からでっかい何か落ちてきて突然事故で死ぬ場合なら許される。ああ、何か事故に遭わないかなと思って日々生きているような、そんな感じだったんですね。でその7年間苦しんだ時に、もうこんな中途半端ではいけないと、もう3日間飲まず食わず寝ずで本気でやってみようと。でそれで答えが出なかったらもうね、7年間もこんなぐずぐずやってきたんだから、いっそ腹を切って死のうと思って3日間飲まず食わず寝ずで本気で考えたんですよ、一睡もせず。で3日後結局答えが出なかったですね。ああ、全て終わったと思って6畳一間の部屋、つくばのあるアパートですけどね、ひっくり返っている時に、ああ終わったと、あとは死ぬだけだと思っていたらですね、ちょうどひっくり返ったおへそから1メートルぐらい上のところに命の渦が実体的に見えて、私がお前の本体だと、私がお前なんだと、お前がお前だと思っていたものはお前ではないと、単なるそれは肉体仮の宿だと、お前の本当の姿は私なんだと命の渦が語っているのが見える。そしてああそうかと、これが答えかと、そこでスポーンと抜け出てですね、生きていこうと。自分が生きるというよりも、この命の渦の指令に従って生きていけばいいんだと、自分が生きているんじゃないんだと、そもそも自分が生きていると思っていたのが錯覚だったんだと。生きているのはこの命の渦であって、エネルギーの渦であって、自分は単なる仮の宿だと、それを自分が生きていると思っていたなんて、なんて傲慢な思い込みだったんだというふうなことに目覚めてですね、そしてさっきのフランクリンなんかを読んでほぼ同じことを言っているということで目覚めて、ああそれだったらただこの命からのコーリング、呼びかけに従って生きていけばいいんだなということで、何度か何度かこれまで、それが21歳の時ですかね、だから37年間、ね、生きてきて、もう今では生きる気満々でございます。ただね、その本当にね、あの7年間はよく知らずに済んだなと。あの時に素直に実は死にたいんだって言える仲間がいたらね、仲間がいたら言えたかなとも口にしたとは抹殺されると思ってましたからね。そういうね、自分がこういう思いを本当は書いてるんだってことを言った途端、世界から抹殺されると思ってるね若者は、かつての僕みたいな若者意外と多いと思いますよ。抹殺されてしまうと、本当に思ってることを言った途端ね、世界が消されると。だけどでもどっかで救われた気持ちにもなると思うんですよ。そんな人がふらっとここに来てね、なんか自分のことを分かってくれてるのかどうか分かんないけれども、なんかとりあえず聞いてくれるという人がいるだけでも随分違うんじゃないかと思いもありますね。なんかこの死にたい気持ちを語る会をやるっていうのをちょっと周りの人に話したり、こう SNS にこう載せたりした時に、結構いろんなそのお医者さんもそうですし、心理師もとか、あと一般の方からもこう参加はしないけどメッセージをいただくっていうことがあって、その死にたい気持ちとかってこうやっぱりちょっと言ってはいけない、人にこんな気持ち持ってるっていうことをバレてはいけないです。そういうのをこうないことにしてこう社会では装って生きなきゃいけないっていう思いがある中で、なんかそういう場所があるっていうこと自体がこうなんか助けられるというか、思っていったなって思えるっていうのをおっしゃった人がい
何名かいらっしゃったりしたことを今聞きながら思って、多分この私がやっているグループに多分皆さんが皆さんなんか会うわけではないんだろうなとは思うんですけど、なんかあることに意味があるのかななんて。どうぞ先生。いやだから本当にピタッとくるのがね、本当にこの人に、話をしたら分かってもらえるというね、まあそうなる方もいるでしょうけど、なんない方もいるだろうと、かつての僕がね本当に分かってもらえるなんてことはまずなかったと思うんですよ。もうだって僕のことを本当に分かってもらえた人なんて生きてきて58年生きてますけど、僕は一人も出会ってないんじゃないかと。むしろね、僕なんていうか、その時に高校生の時なんか相当大変な思いをして生きてきたのはさっきのお話で少し分かっていただけたかと思ったんですけど、母とね、当時の母ね、相談していた人の一人が今ではとても有名な心理療所方があった大御所の球団インター藤原先生に1回相談してるんですよ。ありがとう先生。母はお世話になりました。まあそういうわけで、まあ困っていたのは確かなんですけど、で、担任のね、修学館で高校行ってたんですけど、担任と母が三者面談のこと言いますよね。その時に僕は授業中もずっと哲学の本とか読んでましたから、もう学校でも先生方も無視して授業をしてくださるようになったんですね。で、三者面談でですね、母もこう言ったらしいです。いやーもう諸富君は大変ですね、あれは勉強はしませんねとこう言ったら、母もね、先生あの子は世捨て人ですからと。僕はその言葉を聞いてなんて嬉しいんだと、これは最大の理解だと思いましたね。確かに世を捨てたんですよ、世捨て人であると。だからほっといてくれたんだと。ああ、うちの子は世を捨ててるなと思ってほっといとこうと。これはね、親として最大の理解。別に親に恨みがあるから悩んでいたわけじゃないんだから、母がね、よしひこどうしちゃったの、大丈夫、あんた大丈夫とかね、こう慌ててたらね、なんか母さんにも悪いから悩むのをやめたふりしようかなとかね。でも思う存分悩めてなかったら抜け出すこともできないです。人間行くとこまで行かないとスポッと抜け出すこともできないんですよ。もう悩んでそこをつくからスポッと抜け出すことができるんで、底つき体験があって初めて抜け出すことができるんで、底つき体験がないと抜け出せない。だからそこをつけたのは母がほっといてくれたからだなと。だからね、なんとなくなんかここに来たら死にたい気持ちにもかなわしてもらえるし、ぐちゃぐちゃいじらずにそのままにしておいてくれるなという場があるだけでもね、死にたい気持ちを語っていじられずにそのままにしておいてくれるなという場があるだけでも随分違うなと思ったりもしますけどね。そうですね、なんかこう死にたい気持ちを語る会をやろうと考えた時に、やっぱり何かコンテンツが必要かとか最初考えたんですよ。情報を提供するとか対処法を一緒に考えるとか。でもそれは多分インターネットを見ればやれることかなと思って、本を読めば皆さんできるでしょうし、でも何よりもカウンセリングの中でも語れないとかっていうのを自殺関連の本を読むと、死にたい気持ちを本来語ることが大事だけども、診察の中とかカウンセリングの中でどうしてもカウンセラーとかお医者さんも聞けなかったりするみたいなことを書いてある時に、じゃあ私ができることはとにかく死にたい気持ちを語っていい場所を作ることかなと。だから何にも情報も提供しないですし、誰かがこう説教したり、説得したりっていうことを逆に言うと誰も責任を取ってくれない、ただ来てみんな互いに話をすると、そういう場所になったっていうのが先生の今お話聞くとそうかなと。そうね、主催者として責任を取れなんて言われたら困りますよね。自分の人生は自分で責任を持つしかないからね。だけどやっぱり分かってもらえるってことを求めすぎない方がいいと思うんですね。というのは、もちろん分かろうとはするんだけど、でも当時の僕がね、今だからこうやって何十年も好きだから振り返ったらこうやって語れるけれども、その7年間のど真ん中にいた高校生や大学生の時の僕がね、
例えば高校生の時の僕が自分のことをね人に分かるように語ることができたかというと絶対無理ですよ。自分でもわけ分かんないと、ね、だから人に分かるように語るなんて求められても困る。だけどもなんかこの子なりに真剣に悩んでるってことだけ伝わればいいんじゃないかな。エッセンスだけでもこの子なりに生き死にかけて真剣に取り組んでるテーマがあるんだということさえ分かればね、中身はよう分からんというのでいいんじゃないですかね。で僕はね今思い出したらあれですけどね、カウンセリングルームに行かずに、ね、母は心理の方に相談に行ったんですけど、僕はどこに相談しに行ったかと相談中にね何か救いを求めていたかというと、実は九州大学の哲学の研究室に女子の人に会うことで会いに行ったんですよ。カウンセラーなんかに分かってたまるかっていうの違ったんでしょうね。カントかなんかやってる人たちに会いに行ったんですね。カントっていうのは義務、人間はなすべきことをしなければ生きてはならないというね、そういった義務ということを中心に人間は生まれ変わるべきだというね、心の秩序の展開みたいなことを、心の秩序の革命みたいなことをカントも言ってたんですよ。なのでカントをやってる人だったら少しは分かってくれるかなという思いがあってね、そのカントなんかをやってる哲学の女子の人がなんか会いに行って、でもねなんか自分でうまく話せなかったし、結局分かってもらえた体験なんかじゃ全くなかった。分かったでなんか適当に向こうもなんか適当にぐちゃぐちゃって言ってね、こっちはもうぐちゃぐちゃって言って、それでいいんですよ。もう分かってもらえるなんていうのは無理だよね。分かってもらえるように語るってことが前提になるんで、分かってもらえるように語る能力なんか当時の僕には全くなかった。なんか分かんないけど少しでも何かと思って語ることぐらいしかできなかったよね。分かってもらえるっていうのはクライアントの能力も相当求められるんで、本当にしんどい絶望にいる人が自分の気持ちを分かってもらえるように語れることを求められたら余計語れなくなるんじゃないか。当時の僕はとてもね分かるように語れなんて言われても絶対にいいでしたね。そうですね、やっぱ分かるように本当通じ合えるようにとか分かり合えるようにってやっぱすごく難しいですよね。そこのことだけじゃなくてもやっぱりこう心理学をいくら勉強しても人の心なんてやっぱ分からないですし、分かってもらえるな人っていう分かってもらえたような気がする瞬間はやっぱりあるなって私は思いますけども、いつも分かってもらえるのはやっぱり無理ですね。自分の気持ちはどっかでか自分で責任を取っていく、一応入る時のお願いにもしてるんです。自分の感情は、自分で責任を取ろうとする努力をしてくださることをお願いしてるので、そうですね。なんかクリアリングスペースとちょっと似てるかなと思ったのは、なんか自分の中のヘビーな気持ちをどこかにイメージの中でも置くことができる、少し気持ちが楽になりますよね。なんかここは例えば匿名でもいいわけですよね。はい、大丈夫です。匿名で参加してで死にたい気持ちをとりあえずここに置いておいて、また起きたくなったら1ヶ月後に来れるという場所があるんだということで、とりあえず置いておいて日々なんとかかんとか生きていこうと思えると、また重たくなったらここに少し置かせてもらえればいいということで、ね、ちょっと置く場所として使うなんていうのもいいのかなと思ったりもしますね。そうですね、そんな風に使ってもらえたらいいなって思いますね。でも多分危機会議とか言ってる方はここでガチに死ぬ話をされ始めて、何月何日とかどういう方法でとか言われたらちょっとほっとけないところもありますよね。それはどう対応するかということもちょっとお話しなっていただいたのは、そうですね、基本的には入っていただく時のお願いの一つがこの場所で自傷行為を見せたりとか自殺することをほのめかすようなことをしないというのをお願いしています。でどうしても相手の方の住所も分かりませんし場所も分からないのでどんなに言われても私は助けに行くことができないっていうのを最初に分かっていていただかなきゃいけないかなというのは、何もできないですね。実際はオンラインで今から死にますって言われてもやっぱり何もできないと思うので、他の方を守るためで言うとズームから外れていただくとかっていうのをしなきゃいけなくなるのかなとは思ってますので。なのでやっぱり誤解をねしないようにしておいた方がいいと思うんですよ。死にたい人を救う会ではないです。多分ね、もう私のところでは救ってあげますじゃないですね。そうですね。死にたい人を救う会ではないです。
で死にたい人を何とかして差し上げる会でもないんですね。そうですね。ただ語るというか、そうですね。そうですね。はい。そうだと思います。なのでやっぱり急いで本当に対応が必要な方はやっぱり病院にきちんと行かれることはすごく大切かなと思いますし、相談の段階でもしそういう状況であれば私たちのところではなくてまずは病院に行ってみられることをお勧めするかと思います。その自傷行為をほのめかすとかっていうのが守れないなという状況であれば参加ではなくて病院を受診していただくということになるかな、もしくは個人的に少しお話をさせていただくとかということかなと思ってます。あとね、死にたい気持ちってまで誤解ないようにした方がいいと思うんですけど、僕自身も本当に一番危なかった時のことを振り返るとね、本当に危なかったんだなと、ね、これ話すと分かってもらえると思うんですけど、電車のホームですね。やっぱり一番速攻で死ねるじゃないですか。でその時にでもそう合理的に考えてその手段を選ぶっていうんじゃなくて、僕の実感で言うと電車を待ってる時にだから台風の風にうわーっと吹かれると逆らってもそっちに飛ばされるでしょ。で踏ん張らないと飛ばされていくじゃないですか。であれに近い感じがあったんですよね。電車がこう入ってくるとそっちにねすごい力でうわーっと持っていかれそうになるんですよ。なので死にたいっていうよりもなんか抵抗不可能なぐらいの強い力でなんか自分をあの世に連れて行こうとするものすごい力でうわーっと強風ですよ。強風のような形で持ってかれそうになる。なんでね、僕もちょっとそういうお薬にお世話になったこともあるんですけど、でもお話したらね、この薬を飲んだら立てなくなると。もう立てるとね、自分の意思で飛び込んだりなんだりできるじゃないですか。体に力が入んなくなるような薬をくださいってことなんですよね。体に力が入ってしまうと自分で死を選べてしまうんで、なんでヘラヘラーとね、つまり死ぬっていうのは結構パワー必要なんで、その死ぬようなパワーが出なくなるような薬をくださいと。もう僕は死にたくないんですと。けどもなんかすごい力に襲われてしまうことがあるんですというようなことをお医者さんにお願いしたことがありましたね。そういえばこのお願いの仕方は僕悪くなかったなと、生き延びる方法としてね。そのお願いの仕方でお薬も出していただけた。出してもらった、結構ね強い薬もらいましたね。ほんの一瞬ですよ、飲んだのほんの一瞬です、しょっちゅう飲んだりしてませんから、誤解ないようにね。なんか先生他にもその若き日本当にやっぱ死のうとしている衝動みたいなのにこう贖うために何かされてたこととかあるんですか？とりあえず自傷行為に近いのかもしれませんけど、自分を叩くとか壁に頭突きするとか叫ぶとか、なんか生きてる生命の実感と自分をつなげてこないと持っていかれそうになるんですよね。なので一旦本気で死にたいと感じた人っていうのはその死ぬ心のパターンみたいなものがね、ちょっとすごい辛い体験をした時にふっとした時に戻ってくるんですよね。多分今からでも僕がすごく辛い体験したらパッと戻ってくると思うんですよ。なので一回ね本当に死ぬ寸前まで行った人、僕みたいに戻ってきちゃうと思うんですよ、ふっと気を抜いた時に。なんでやばいと思ったらそっちから自分を正気を取り戻すように自分をなんか頭突きしたり、特に僕はプロレスファンだったから頭突きの練習みたいな感じでね血がだらーっと流れたらおおとか思ってですね、頭突き強くなったぜみたいなそんなふざけながらですけどね、もう叫んだり、だからそういう経験があるからリストカットして生き延びようとしてる人の気持ちも分かんないでもないよね。あれも生きてる実感を得られるからリストカットするって方もいますからね。そういう意味ではちょっと刺激みたいな交流を持つとか、なんかフリスクであるとか、刺激的なもので意識をこっちに持ってくるみたいな。あと氷とかね、氷を肌につけるとか、刺激でなんとかかんとかその変な感じで不可抗力の自力じゃないんですよ、他力なんですよね。自分とはどうしようもない力に襲われて
なんかいつの間にかホームに気がついたら飛び込んじゃってるんじゃないかでも怖かったです。自分で飛び込もうとして、自殺ってよく言いますけどね、自分で本当に死を選んでる人なんかほとんどいないと思うんですよ。人間なんてそんな強い生き物じゃない。自ら強い意志で死を選ぶなんて人は三島由紀夫ぐらいのもんで、大抵の人はあんな精神力ないんでね、気づいたらわけのわからないうちに飛び込んじゃってたってほとんどだと思うんですよ。その時に我を取り戻すということがとても必要で叫んだり、頭突きしたり、あるいは僕ちょっとこれふざけて言うんですけどね、死にたい気持ちがわーっと襲ってきたら、死にたい気持ち来たー来たー来たーって叫ぶと。だってちょっとユーモアで自分を死にたい気持ちから引き離すみたいな工夫はね、なんか持っといた方がいいような気持ちがします。バカバカしいことする。バカバカしいことするとね、死にたい気持ちとだいぶ距離を取れる気がします。来たーおすすめですよ。いろんな距離の取り方をやっぱでもたくさん持ってるのは大事ですよね。この回では語りませんけども、いろんな今、ね、ネットで見ると対策なんかコーピングみたいなのがあると思うので、ぜひそれは私も自分のホームページでもっと紹介しようと今思いました。じゃあこの辺りでしょうか。死にたい気持ちを語ることに関しては。ちょっとこれからやりたいことをちょっと話しておきたいなと思って、死にたい気持ちを語る会、こんな言ってもまだ4月に始めて、4月5月で明日が3回目のところで、4人参加していただいて、1人参加していただいて、今何名か参加してまだ10人もいかないぐらいの数ではあるんですけども、なんかやっていってちょっと思うのが、私は多分話を聞くのが一番好きなのでこうやって語る会にしているんですけれども、なんかいろんな形で参加したいという心理師さんとかお医者さんとかがいらっしゃるので、いろんな形でもそれぞれの方が自分の得意とするものを使ったなんかこういうグループができていくといいなと思っていて、例えば男性だったら話だけするよりもなんか麻雀とかなんか一緒に食べ物食べるとかでもそこは死にたいという思いを持っている人たちが集まっている場所だっていうのだけは分かっているみたいなあり方でもいいのかなとか、全国にたくさんあれば誰でも特別に自分だけ死にたいと思ったりとか鬱な気持ちになったりっていうのがなんかすごい恥ずかしくてなんか弱くてみたいなことではなくて、誰でも人生である時期は持つこともあるような気持ちだから助け合ったり、ね、やっていけるように広げていきたいな、広げてくれる仲間がどんどんできるといいなと思っていますというところです。先生のぜひアウェアネスのこともなんか紹介できればと思うんですけども、何紹介しましょうかね。というかせっかく来てるんでね、これからの人生でしたいことを少しだけ語らせてもらうと、僕は、小学生の時にいわゆる結核になってね寝込んでいた時期があるんですよ。だから肺が弱いんですね。でもともと体が弱かったんです、子供の頃から。そしてこれいつも語ってますけど、隣の研究室にいたサイコドラマの天才の先生がですね63歳でお亡くなりになって、でお酒飲みながらですね、この中で諸富さん早死になの分かる、俺と諸富さんだよっていつもその先生言っていて、本当に本人早く死んじゃったから、でもともと体も弱いんでね、これいかんと、本当にその先生と同じ年で死ぬとしたらあと 4,5 年なんですよね。今58ですから。なのでまずは長生きしたい、生きる気満々で長生きできるように健康にも気をつけて、肺にも気をつけて生きる気満々で生きていきたいと思うんですけど、下手したら 4,5 年で死んじゃうんで、なんで人生ね、いくら長生きしたいと思っていても自分の思うように生きられないことがあるんで、もしも 4,5 年しか生きられないとしてもですね、悔いがないように日々を本気で生きると、一心でも悔いがないように日々を生き切るということですね。そのためには一つは著作を残す。やっぱりあと 4,5 年でもしかするとなんて思うと残すっていうものに入りますよね。自分のやっぱり僕は学者なんで著作家なんで、自分の魂を刻み込んだ著作を残す。
今書いてる本、この前のカール・ロジャースという本も、角川の本もそうです。だから新しいカウンセリング理論という精神処方の本もそうです。で、自己探求カウンセリング理論、これも精神処方ですけども、そういった何冊かのこれを書かなければ死ねないとおっしゃる。で、不登校の本、いじめの本、道徳授業の、こういった自分のライフワークみたいなもの、そしてとりあえず3年、いつ死んでも悔いがない生き方を身につけるもの、あるいは多くの人が成長を阻まれているのは承認欲求とかプライドだと思うんで、承認欲求やプライドから自由になるための本、それから自分を解き放つみたいに、まだ解きたいものいろいろあるんで、本気で文字で自分の生きる証を残すということですね。そしてそれからもう一つはやっぱり、セラピストなんで、自分がこれまで僕は心理を勉強して40年ぐらい経ちます。中でこう EMA と呼んでるんですが、ロジャースをベースにしてなんか私なりにできたなって感じがあるんです。何かこれは他ではやっていないロジャースとも違う、フォーカシングとも違う、プロセスワークとも違う、何か新しい何かが生まれつつあるなと、確実に目の前でこれをやっていたらいいことが次々起きるんですね。いいことが起きているということは、何かここで普遍的な何かあるセラピーの原理原則、法則みたいなものがあるはずだということを、これも本にしようとしてるんですが、これはでも本にしても伝わるとかあるんで、この技をですね、40年かけて作られていた技を、伝えていきたいと。そのために気づきと学びの心理学研究がアグネスでトレーニングしててですね、数名でいいから、この人にならある程度私の技を託せるといった方をトレーニングして養成していきたいという気持ちもあります。そして、それも含めてですね、その2つが大きなミッションなんですけど、やっぱり、一人一人の人間がなぜ自分がこの世に生まれてきたのか、自分は何をするために生まれてきたのか。私は人間はこの世に生まれてきた以上、何かしら成し遂げるべき意味、何かしら成し遂げるべき魂のミッション、人生の使命があるはずだと思っているので、一人一人の人間が自分の人生の使命、意味、ミッションに目覚めて、それを思い存分生きると、特に人生後半を悔いなく十分に体験して十分に生き切ると、人生を本当に毛穴広げてビンビンと十分に残った人生を十分に生き切るということをお手伝いするような、人生の同行者とロジャーさん言ってますが、そういった存在でありたいなというふうに思っています。一人一人人間が自分の人生を十分に生きる、人生という旅を十分に歩んでいく、自分の人生のミッションにできるだけ近づいていく、そのお手伝いをするために残りの人生を使えればなというふうに思ってますね。私ちょっとさっき言った2017年にこれが自分の生きる意味だみたいなものを発見した時に、やっぱり俗っぽい言い方をすると、でもやばいなと、こんなことを私はこれが使命だって思って、本当は先生はすごい賢い偉い先生ですけども、私本当にただの地方の一心理師が本当おこがましいような感じだけども、世の中を良くしたいみたいに思った時に、でもこんなこと人に言ったらやっぱりちょっとおかしいなと思われるだろうと思っていて、でも先生にその後4月にすごく怪しいタイトルだったんです。当時例えば私が目覚めるみたいなことがなければ、人生創造ワークショップなんていう題名にまずたじろいでしまうというか、明治大の先生だから大丈夫かと思うけども、とてもいけなかった。でも行ってみて、もしあの時一人で目覚めたみたいなままで暮らしていて、多分そのこと人にも話せないまま生きてたと思うので、アウェアネスがあって、今日もちょうどワークショップしていて思ったんですけど、普段自分が頭の中で考えているもっと世の中を良くしたいとか、心理学で日本中の人に心理学の恩恵をみんなに配りたいみたいな気持ちが
危ない思想なんていうんですか、ちょっと変な人みたいに自分で思うところがあるけど、それを語れる、なんかそれが一人でこんなこと考えたら変かなと思ってたら、一番前で諸富先生がすごく言ってたので、あ、まあ普通かとか一人で大したことないなと自分で思ったりしたんですけど。いやでもね、それがカオス演劇というもんだと思うんですよ。つまりなんか僕らはなんか降りてくるっていうか、降りてくる、これだーって掴む時があるでしょ、人生で。これだーって、これだーっていうものがね降りてくる。だけど同時になんか自己批判しちゃって、私なんかがそんなこと言ってもとかね、私なんかそんなこと考えても、私なんか大したこと人間じゃないかと言って流しちゃうんですよ。でこれが自分の人生を大事にできていないということですね。でこの蓄積がクライアントさんの不適応にもつながってますよね。で僕ら心理の人間がね、そういった私なんかがといって自分を大切にできていない人をサポートする仕事をしているのに、僕たちがこれだーって降りてきた時に、僕なんかこんなこと思ってもってね、自分を粗末に扱う。やっぱり、ね、僕は心理の人間が自分を粗末に扱う習慣をやめた方がいいと思うんですよ。自分の体験を大切に扱う習慣を持っていい。自分の小さな体験を粗末に扱わない、流さない。自分の体験をとっても大事な体験として大事に扱う。そしてこれだと思ったらとりあえず突っ走ってみる。これで僕はそうしないと自分を大事にしたことにならないし、僕たちが自分を大事にできないとクライアントさんが自分を大事にするお手伝いもねできないだろうなと思うんですよね。なので梅ちゃん見てると、これだと思ってきたらもう突っ走る。もうね、やっぱこういう方から世界が変わるんだと思いますよ。これだと思ったら突っ走る。これがね、僕たち心理の人間はもっと推奨した方がいいと思うんです。これだっていうものが降りてきた時に突っ走る。それをね、潰さない。自分でね、自分のこれだって潰しちゃってる人ばかりなんですよ、世界は。一人一人見てるとね、それでこれだって降りてきてる。だけど私なんかが潰しちゃってる。自分の中に降りてきたものを潰しちゃってる。もったいないことですよ。一人一人が自分の中にこれだと降りてきたものを大事にして突っ走ってみる。自分の可能性にかけてみる。本気でやってみる。ここからしか世界は変わらないと思うんです。一人一人の中でこれだと何かしらよく分かんないけど降りてくるものがある。普通の人の中に降りてくるものがある。その体験を大事にして突っ走る。自分を信じる。行きそこまで行けるところまで行く。世界はそこから変わっていくんですよ。世界はそこからしか変わっていかないんですよと思ってます。そうですね。はい。私もいつも葛藤するんです。自分がこう突っ走ろうとするときに本当に私でいいのかと。でもその反面、じゃあ誰だとダメなのかと。なんていうんですか、私の頭の中でやっぱこう偉い先生たちがいればいいとか、偉い先生がいた方がうまくやれるみたいなこう常識みたいな常識なんですかね、あるんですけど、その一方でじゃあ普通の人が立ち上がった時に私はそれをバカにするのかと、普通の人なんかにできるわけないって思うのかっていうのが違うと、誰でもできると思うんです。そのミッションみたいなものを見つけるのもそうだし、世の中を良くするのもやっぱりごく普通の誰か自分の問題だと思った人の行動だと思うので、だったら自分も頑張れって。いや本当、さらっとおっしゃるけどさ、すごく大事なことをおっしゃってね、自分のミッションを見つけるのも誰にでもできる。あなたにもできる。できない人はいない。誰にもミッションを与えられてる。自分のミッションを見つけることは誰にもできる。梅ちゃんもできた。そしてそこからしか世界は変わっていけないし、世界を変えることの一歩も誰にでもできる。だったら私もできる。私もやってみようと。もう、いやこれ素直にそう思っただけですよね。いや、でもそう思いますよ。できますよ。きますよ。じゃあそろそろ終わりますか。イエスユーキャン。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。イエスユーキャン。